はい、皆さんどうもテントモです。ガンダムウォーズの実況となります。本日はグランドアリーナ5日目でございます。前日の4日目についに黒星を喫してしまいました。しかも0人ね。いや、乾杯でございました。まあでもね、これまで4日間やってきて未だにいっぱいっていうのは過去のグランドアリーナからすると非常によくできている、よくやれているなといった感じです。で、0-2で昨日負けたんですけども、それ以外はね、2日目に1回だけね、2-1があった。それ以外は全部 2-0 で勝っております。なので本当にね、順調ではあるんですよ。ただまあね、本日の初戦の相手さん、はい、超越何体だ、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,10体ね。戦闘力8万近いラウンド1、そして7万5000ラウンド2。ただラウンド3が落ちて6万3000ということなので、ね、1、2だけを見たらね、更新ボタンを押してもいいかなとは思うんですが、今回は、ラウンド1は実質捨てて、2を何としてでも勝ち、で、3につなげたい。そんな感じでいこうと思っております。はい。もう、ね、この相手さんだとね、捨てないと、捨てる勇気、ね、じゃないと、普通に0-2に、1-2-0-2になってしまいます。普通にもしね、2-0目指して勝っていくんなら、ストフリ編成を1にぶつけるんですよね。でもきっと勝てない。これはちょっと無理。っていうのがあるので、確実にね、勝っていく。全体、この試合全体を通して2勝を収めるには、一つ捨てないといけないと思いました。ね、冒頭部分でね、ほとんど 2-0 で勝っているとは言ったんですが、ね、2-1で勝つ勇気ですね。はい。なので、その戦術でいこうと思います。はい。というわけで、こんな感じの編成で挑みます。なのでね、ラウンド1は実質捨てております。百式編成ではあるんですが、相手に初手ひるみがまず入らないと思うので、もしもね、万が一入ったら、まだわからないぞっていう可能性を残している編成ではあります。ただまあ、まず負けるでしょうね。で、今回はストフリ編成にストフリをぶつけることなく、はい、ラウンド2にストフリを持ってきました。相手シャーゲル、前衛パリ、こちら全体パリ、そしてバフもかけていく。それでも相手の戦闘力には若干及ばないんですけど、ね、こちら星4、F91 ということで。ただまあ、F91 の、ね、いわゆるバーストをかけて、なんとかゼロカスの火力で葬っていければなと思っております。相手は、能力低下無効がいないのかな。なので、プル2だったり、ね、イオリ君だったり、ね、小野坂さんだったり入れております。はい、ここは絶対勝たないと、ね、0-2になっちゃいます。で、ここで勝って、なんとか戦闘力で勝つことのできるラウンド3をものにしたいといった。はい、これが理想です。いずれにしても、ラウンド2で勝たなければ話にならないので、なんとしてでもラウンド2、どうにかして、この編成で勝ちたい。はい。それではね、本日初戦、やっていこうと思います。さあ、始まりました。初手ひるみね、どうかな。ね、ほらね、守られるよね。そう、バトルアリーナで確認済みなんですよね。ストフリーが先頭の場合は、まず初手ひるみが入りません。はい、ね、もうね。はい。これは、まあ、相手忍者もいますしね、エネルギーが溜まることもなく、はい、一矢報いることすらできない。ちょっとね、差が激しすぎましたね。まあ、しょうがない。勝つための負けです。アイスの方はすごいね、20万。まあ、ここはね、もう無理でした。では、運命のラウンド2いきます。さあ、どうかな。ここは何としてでも勝つ。はい、エルスを落としましょう。
どうかな、まあ、相手ビヨンドクアンタ対策にね覚醒バンシーおりますし、さあ当てていく、よしダメージは入っております。早いな相手グランドマスター、早いなグラマス、甘いな、そういける、よし落としました、シャーゲル落としたで、エルスも落とせそう、シャーゲル落としたならもういけるねえ、ところがギッチョンは困る、よし勝ちです、これはもう勝ちでしょう、あとは後衛、パリーのない後衛を叩けば終わり、はい、よしビヨンドルプスか、残り、はい、メダルルプス、ビヨンドルプスね、はい、とどめや、とどめやで、なかなかしぶといな、ほい、素晴らしい、まあこの作戦これでいいんです、はい、完勝、35万ゼロカス出しております、はいね、まあ前衛パリには全体パリで勝っていくと、はい、それではね、ラウンド3につなげることができました、まあ作戦通りいけるといいな、さあここは何としてでも勝ちたい、戦闘力かなりこちらの方が上です、まあパリーね、相手プロトゼロのみパリーがありますが、はい、どうかな、まあ星の差で勝ちたい、ビヨンド勢頑張れ、ビヨンド編成ですね、完全なるこちらで、相手ねスリープが効かないね、あのビオコンいたので身代わりにしております、決勝は、決勝結構ダメージ入ってるな、まあどうか、よしなんか一ドンと入ったぞ、そして相手 F91 いるのか、ここからちょっと F91 タイムか、はい、まあ向こうのねゴッド対策にこちらビオコンおりますし、でこちらはビオルプスが回復してくれるので、ってなかなか IN 負荷かお互い入っているのかな、はい、ここでようやく回復ね、倒す、はい、いきます、なんとか一体落とそう、あエルメスか、クソエルメス出る前に葬りたかった、グランドマスターどうか、エルメスダメージ入ってる、入ってた、サラか、いやーここからねサラが回復していくんだよな、うん、あどうかノックバック入ってるけど、ダークネスフィンガーいまいちね、うーん、今回パイロットウルベさんからね、あの誰だっけ、実弾攻撃バフのねオリバーマイだっけに変えたんだっけ、いや違う、アリアルサーシスかそうだそうだそうだ、うん、どうかな、パイロット変えてみたけどどうでしょうね、エルメス倒せないかな、このエルメス星5だっけ、ちょっとこちらもまあもう HP 全開ですけど、これもしかしたらダメージ量とかエルメスのおかげで向こうの方が上とかになりそうだなと弱気になってみる、どうかな、大ダメージ、おちょっと入ったようなね、こっち忍者も入れておりますし、かなり強いはずなんですけども、ダークネス微妙かな、まあもう移動かノックバック縛りに入ってるかな、はい、そう全然ダメージ入っていないようなね気がするんですけど、どうですか、うん、ダメかな、尾翼は超火力全然入っていない、わかんない、エルメスさえ落とせばこっちの勝ち、うん、クリティカル入ってるけど、うん、もうずっと押し込んでますね、誰か落としてる、そもそももう見えない、ゴッドしか見えない、あーダメだダメだ、はいタイムアップ、はい、どうでしょう、どうでしょう、おやったやった、ダメージ量ですね、はい、おほ
尾翼はやってくれました。10万プロトゼロの2倍いきましたね。はい、ということでね、2-0はね捨ててしまいましたが、0-2よりも2-1でしっかり勝っていく、それが大事。はい、ということで1096位からのスタートでございます。まあね、初戦はルーズがつきましたが、つかせましたが、その後ウィンウィンとね、ウィンウィンで来れました。はい、ではね、今日はね、これからも相手強い編成であったなら、なんとか勝ち筋をね、捨てるなりね、あえて捨てるなり、そういう戦術を使いながら、ね、2-1でもしっかり全勝していきたいと思います。それでは2戦目いきます。それでは本日2戦目のお相手さんです。こちらのお相手さんなんですが、僕のグランドアリーナを毎日見てくださっている方で、このね相手さんの編成を見て何かお気づきになった方はいらっしゃいますでしょうか。その方はね、記憶力が非常によろしいかと思われます。はい、このね相手さんの編成ね、めちゃくちゃね見覚えがある、既視感があるんですよね。で、昨日の動画をね確認したところ、その前日4日目の初戦、初めて負けを喫したあのお相手さんです。はい、こんなことってあるんですね。全く同じ編成でね、ね、間違いなく昨日戦ったお相手さんでございます。はい。うん、パイロットも完璧に一緒でした。こんなことってあるんですね。いや、びっくりしました。これはね、もうね、リベンジするしかないんですけども、完敗だったんですよ。昨日完敗で、なので、ただ、ね、動画を見て、どうやって負けたか、どういう編成で負けたかっていうのがね、記録として、ね、残っているんですよね。こういうね、同じ対戦相手の場合、こういうことが動画を撮っているとできるっていうね。うん、まあ、それを見たところでっていう部分もあるんですけども、なので今回はね、はい、まあ戦術戦略を変えて戦っていこうと思います。なんとか勝ちをもぎ取る、そんなね戦術でいこうと思います。では、はい、というわけでこちらが今回のリベンジ編成でございます。で、今回もね、さっきの試合と同様にね、ラウンド1をね捨てに行こうかと思います。はい、ただね、この僕の編成ね、見覚えありませんか？またね。また見覚えありませんか？パターンなんですけど、僕の動画のね、ヘビーユーザーとかね、まあ、ね、よく見てくださっている方は、お気づきになられた方もいらっしゃいますでしょう。あの、一世を風靡した、大どんでん番詞編成、リターンズでございます。はい。ね、リターンズっていうのは微妙にね、若干変えているんです。はい。より強化したといって、た方がいいかな。はい、前回と違うところは、あのね、前回は先頭にパーフェクトジオングがいて、あ、前回っていうのはね、あの1ヶ月前の GAA グランドアリーナアナザーで猛威を振るったというか、まあ勝ち越したというかね、まさかの勝ちをもぎ取った編成でございます。奇跡を起こしたあの大どんでん番詞編成再びといった感じでございます。で、その一番先頭に前はね、パーフェクトジオンを置いていたんですけど、ここにメダルガンダム、EX ガンダムを配備。はい、上位互換といった感じですね。まあ、ダメージブロックはないですけども、まあ、こちら星6ですし、戦闘力もね、トップクラスなので、はい。前回の GAA だとね、星3以下とか、そういうところで、この機体を使っていたので、使えなかったんですよ。うん、実質ね。で、あと、一体なんですが、ビヨンドループス。このビヨンドループスを今回は入れております。前回はここがナイチンゲールでした。うん、ただナイチンゲールは今回はラウンド2に入れておきたいので、はい、そしてビヨンドループスもね、回復がとても大きい力を持っておりますので、はい、これで、まあ、ゾンビ的なね、感じで、行こうかなと思います。
で、モビルアーマーはエルメスでございます。ただまあ前回と違うところは1ヶ月前よりも火力がね、環境の火力が上がっているということで、前に防げた攻撃が防げない可能性がありますね。戦艦落としをされる可能性が極めて高いかもしれませんね。相手ね、ストフリ、そしてスノフはいらっしゃいますしね、いらっしゃいますし、どこまで耐えうるか、まあ、何秒持つかっていうところですね。まあ、戦艦をたとえ落とされたとしても、前のね、6体が全滅するよりかは、マシ、ポイントが入りますよね。まあ、ということです。そういうことです。少しでもポイントを稼ぐための大どんでん返し編成でございます。まあ、今回どうなるか注目です。で、ラウンド2にストフリー編成を持ってきました。これもね、さっきの試合と同様ですね。相手シャーゲル、こちらストフリーで、さっきの試合は勝ちましたよね、ということです。そういうことです。まあどうなるかね。はい。で、ここにしっかりバフをかけて、まあさっきの試合と同様に完勝を収めたいと思っておりますが、昨日はここね、まあ完敗だったんですけど、このラウンド2に関したら、まあ昨日は100式編成でね、臨んだんですが、ダメージがね、相手に、比べると足りなかったっていうので、落ちはしなかったんですよね。なので、まあ完敗ではないのか。まあ僕が完敗とね、まあ 0-2 で負けた以上はねって思っているんですけど、はい、なのでここにね、自信のあるストフリー編成、しかもバフをかければ勝てるでしょっていうね、感覚でございます。はい。なのでここはしっかり勝って、でラウンド3、ね、こちらに悩んだんですよ。この100式編成、まあ戦闘100式でいくか、それとも戦闘ビヨンドクアンタで、あとダブルオスカイ入れて、まあオール光栄編成でいくか、ターニングポイントですね。これどっちがいいかがわかんないって。百式の初手ひるみが相手のトルギセーフ、サラちゃんに入るのかな、どうなのかな、といった感じで、ビオクはダブルオスカイのね、初手ひるみの方が良かったかと迷ったんですが、まあ、今回は百式を信じて、いきますということで、でまああとはね、フミナのエースが割と相手に刺さるので、まあうまくね、相手に EN 負荷があるので、そこでね、必殺のたまりが遅いっていうのはあるんですが、まあそこはこちらも忍者で妨害していくね、あとはゴッドで妨害していくといった感じです。で、軌道ね、軌道を相手後衛パリなので高めないといけないので、まあ忍者、そしてグランドマスターガンダムといった感じですね。はい。まあなので、とりあえずラウンド1はどう化けるかね、化けなければあっさり終わる可能性大です。で、ラウンド2勝ちをもぎ取って、でラウンド3も勝ちをもぎ取るといったね。はい。では昨日のお相手さんにリベンジ果たしたいと思います。いきます。さあ、大どんでん番シー編成リターンズ、どうかな。かなり鉄壁編成ではありますが、削られている。もはやストフリスの方は、あ、そしてね、インジャー大丈夫か、覚醒番シーいるから。どうかなね、先月と同じね、結果になるのであれば、覚醒ワンシーのボムがね、火を吹くというか、ね、どうかね、どうかな。でも、食らうには食らうな。さすがストフリ、スノホア、といったところですね。まあ、どこまでね、耐えられるか。あ、エルメスも食らっている。まあタイムアップまでね、全滅じゃなければね、
はい、ここでビオルプス回復持っていきます。はい、スリープ入るかな、まあ、入りますね。で、そういうところでね、時間を稼いでいく。はい、エルメスが落ちなければね、最後のあの楽しみが、ね、残りますね。6体同士でどちらが上かっていう。覚醒バンシーボムどうかな、やってるかな。ただまあちょっとエルメス落ちそうですね。はい、あ、でもでもなんだかんだなんだかんだビオルプスが回復していく。いや、これは正直刺さりましたね。これはいい結果です。うん、全員残るっていうのは、戦艦落とされませんでした。うん、もう落とされませんね、これは。はい、これワンチャンあるんじゃないねえ、各番のボム次第どうかな。全くね、ボムがね、相手に行っているシーンを見れていないんですけど、さてね持ちこたえましたいやー、さすがね、この編成自信作。はい、なかなか1秒が終わらない。はい、終わりました。どう、あこうね、こうなるよね。うわ、すごいな。今回全くこちらのバンシーダメでしたね。相手のバンシーの方がボムを出していると。スノホは強えな。いやー、これがストフリのバフか。惜しいね。まあ、ここまで6体ね、全員生存したことが、まあ、うん、これが何よりの結果ですね。はい、まあ、ここまでみんな残ってくれてありがとうはい、まあ、ポイントいただきましたね。全滅ならず、戦艦戻されず、はい、まあ、予定通りでございます。ではラウンド2いきましょう。さあ、ここはね、是が非でも勝たないといけませんね。さあ、ストフリ頑張れ、ゼロカス、私を導いてくれ。さあ、どうかな。あ、でもナイチンがやばいナイチンがやばいぞ。いや、これはちょっと、ナイチンのこれはなんだ、誰だ、誰ですか、わかんない。うわ、落ちちゃった。いや、負けられないんですけどね。あー、ナイチンなんでだちょっと分かっていない。落ちちゃったか。さあ、ゼロカス、あ、でもなんかハマっている。誰かにダメージ入っている。お、前衛落とそう。いや、やばい、落ちる、やばい、落ちるやばい、ちょっと待って、どうだ。うわ、強えな。よし、どうかな。ゼロカスループ入っております。ちょっと、どうだ。いやー、またしてもか、またしても悪夢を見てしまうのか。あ、落ちちゃった。ビグラング、ストフリ延命していく。ゼロカスお願い。あー、ダメだ。なんだかんだ F91 の方が残っているっていうね。はい、あ、落とした、何か落とした、後ろの方。そして、ナイチも落とそう。落とした。よし。あと誰？お願い。これはもしや戦艦落とせる？戦艦落とせそう。ゼロ、俺を導いてくれ。あと、一発か。スタン入ってる。数はこっちが勝ってますかね。お、ビグやるやん。ビグ EN 回復早いやん。お、これはいく。いけます。落とします。よし。やった。エルメス、今頃登場？いたの？そもそも。いや、まあ、いや、勝ったので。はい。おぉ、ゼロ。ゼロカス46万。相手もユーラベンね。昨日はユーラベンに100式が
競り負けたといったね感じだったんですが、はい、ダメージ量圧倒でございます。いやー、ちょっと接戦でしたね。ヒヤヒヤしましたが、 F91 残るね、君残るね。軌道高めてないんですけどね、パーツで。いやー、分身強しということで、さあ昨日は行けなかったラウンド3行きます。さあ100式初手ひるみどうか。お、入った。さあゴッドスラッシュ台風も入った。さあここで、あーでも EN 負荷が入ってるか今。よし、赤波転居剣、よし、どうかな、お願い。ビヨンドクアンタ、あ、ミス、ミスか。あ、でもまだまだノックバック入っております。いやー、ここはゴッド、あー、ダメだ、100式100式が落ちる、100式が落ちた。あ、でも必中、ふみな必中をね。うわ、ってか結構みんな落ちてる。今回回復入れてないんですよ。回復入れてないけど、ダークネスやったか、ダークネス。よし、落ちた。はい、ビオクアループ。はい、誰か落として。あ、でも入らないか、パリ。パリ入らない？だ、ちょっとこれ。あー、ダメか。ちょっと無理でしたね。あ、落ちた。ビオクア、どうだ？どうだ？はい。あー、入らない。回復。若干回復。どうだ？どうだ？あ、落ちた。どうか。お願い。お願い。やった。やった、勝った激戦、激戦をものにした。昨日の相手さんにリベンジ果たしました。これは感動ビヨンドクアンタ58万ですよ。いやー、軌道グランドマスターのおかげかな。後半は軌道ね、高まっていたの。いや、勝つことができた。勝つ、レッツキッカー。いや、そうじゃない。ね、いや、勝った。勝つことができましたよ。ほんとギリギリの、ね、最後、ビオクアバーサスビオルプスっていうね、ビヨンド対決、ものにして、まあ、一応グランドマスター残っていたので、もう向こうどっこらね、いつ消えたんだって話なんですけど、2-1 で、ね、勝ちということで、はい、今回は、戦略勝ち、嬉しい。はい、しっかり勝っていくことが大事。はい、リベンジ成功。はい、というわけで684位でございます。いやーね、まさかの同じ対戦相手で、ね、完敗の相手でどうなるかと思ったんですが、なんとかリベンジ成功、リベンジを果たすことができました。いや、よかった、勝ててよかった。こんなに嬉しいことはない。ね。はい。ということで、この流れいいですよ。ね。本日2連勝と来ております。初戦、捨てながらも、2-1で勝っていく。こういう戦術がね、見事にはまっております。では、3戦目、やっていきましょう。それでは、本日3戦目のお相手さんです。ラウンド1、非常に強力ですね。で、ラウンド2、3も、戦闘力こそラウンド1に劣りますが、ラウンド2はシャーゲルとマグナムの合わせた全体パリですし、でラウンド3もヘルムビーゲリンカーなんかね、いたりしますが、ね、最新機体のスペリオルドラゴン SR、しかも超越で、グランドマスターガンダム超越とね、最新に機体が超越されておりますし、まあその星上げが足りてないといった部分で、まあ、うまく上回ることができるかどうかですかね。では、いきます。というわけで、こんな感じの編成です。今回はラウンド1を捨てることなく戦いを挑んでいきます。スト振り編成でございます。バフもかけます。ただ、それでもね、難しい戦いになるかなと思われます。まあ、勝てるといいな。はい。で、ラウンド2には100式編成を持ってきております。まあ、戦闘力は上なんですが、相手ね、まあ、実質全体パリなので、ただまあ、シャーゲルが、戦闘に配置されていなかったので、初手ひるみが入るかな、と思っているんですが、入らないかもしれません。はい。で、ラウンド3、ね、今回は、ワン、ツー、どちらかを取って、3につなげるっていう意味合いが強いかもしれません。で、3に来れば、まあ、スペリオル
ね、スペリオルドラゴン SR はいますが、一応対策をした感じの編成でございます。うまく追撃をね、まあ最大でも 150% に抑えている、ね、300% にはしないような。で、相手前方優先の単体攻撃なので、その前方に EX ガンダム、そして結晶ユニコーンと、攻撃のバフがかからない、そして鉄壁な機体を置いておりますので、まあ、ビヨンドクアンタ、で、ビヨンドループス、で、メダルループスには、必殺が入らないような、感じにしてるつもりです。で、今ね、モビルアーマーをね、急遽変えたんですが、ドッグコーラをね、初投入しようと思ったんですが、やっぱりね、エルメスにしました。はい。ドッグコーラだとね、前方のね、EX ガンダムと結晶ユニコーンに実弾攻撃のバフがかかってしまうという、スペリオルドラゴン SR ケアでございます。エルメスで、攻撃バフはかけないで、ね、行こうと思います。では、まあ一応2-0勝利を目指した編成ではあるんですが、まあ1-2どちらか最低でも勝って3といった感じも考えております。はい、ではね、勝負挑んでいきます。さあ、ここは勝ちたい。どうかな、上回りたい。ダメージは、あ、はい、てますね。フェネックスがちょっと、おっと、 F91 もどうかな、入って、はい、 F91 発動ってこと、相手がビグラング出ております。さあ、この F91 バーストの間になんとか、おゼロガスループ入っております。そしてビグラング登場。はい、さあ、あっと、覚醒バンシーも結構ダメージ。なんとか、なんかどうだ、の、このループの間に、落として、はい、核板が落ちそう。どうだ、なんか落ちましたかね、あ、よし、ビグラング落ちた。そして、ゼロガスループ続きます。核板もループ入っております。はい、核板落ちそう。監視は無理かな。はい、どうだ、どうかな、なんかスノホはいない。あ、クアンタムバーストだけ。はい、これはギリギリ干渉いけました。はあ、危なかった。はい、おお、ゼロカス40万ね。スノーフォア14万出してますが、途中で落ちてますね。はい、まあ、超越ね、3体いましたが、忍者核板とね、星4だったので、こちらね、核板フェネックス星6ということで、そこで上回っていけたかなといった感じです。はい、ではラウンド2いけるかな。ではね、初手ひるみお願いします。どうか、あ、入った、よし。そしてゴッドスラッシュ、タイフーン入れていく。さあ、今の間に一気に仕掛けましょう。おい、赤波電鏡、ナイチンゲールで、百式必殺中ドン、はい、入っております。で、インジャー妨害、あ、落ちましたね。あ、よかった、星の差勝利で、ダークネスフィンガーということで、はい、ね、よかった。勝ちです。残りは HWS のみ。はい。意外と早く肩がつきました。まあ、百式の、ね、百式攻めが通用したので、はい、15万でございます。まあ、あそこでね、ゲルググがね、先頭だったらね、おそらく入らなかったと思うんですけど、まあ、よかった。おお、すごい。777位、37来ました。これは幸運ですね。幸運が味方しております。ではラッキーセブンを授かった状態で4戦目いこうと思います。それでは本日4戦目のお相手さんです。さっきのね、順位777のつながりか、相手の戦闘力が7万7万7万とね、非常にバランスの取れたラッキーセブンな戦闘力でございます。はい、で今回ね、お相手さん、パリーがストフリ
編成のみといった感じで、はい、その時点でちょっとやりやすいなと感じております。はい、まあね、どうなるかやっていきましょう。というわけで今回はこんな感じの編成です。ラウンド1同じくストフリー編成、そして同じくバフをかけていきます。で、相手のねフルセーバーの超火力をケアして、実弾防御バフは全体にはかけない感じですね。ただ単体でフェネックス自身にはかかりますが、まあおそらくね軌道がかなり高まるのでなかなか当たらないんじゃないかなと思っておりますが、どうなることか。で、今回はこちらにビオルプスを入れております。相手がね、オール前衛だったのでビオルプスのノックバックがぶっ刺さるかなと思います。で、ラウンド2、でこちらも同じく100式編成で臨みます。まあ、100式対決、初手ひるみ対決で、どちらが制していくかといった感じです。まあ、うん、戦闘力はこちらの方が上ということでね、まあ、うまくねゴッドにつなげられることができたら、まあ、勝っていけるでしょう。で、まあ、最悪ラウンド3に来る場合ちょっとね厳しいかもしれませんね。うん、ちょっとメンツがなんかラウンド1ラウンド2に集めていたらラウンド3がちょっと弱まってしまった、火力がね火力的部分が弱まってしまった感があるので、ドコラを入れております。今回は、はい、相手ビーム防御バフがかかるのでドコラの追撃がね刺さるかなと。パリもないですし、はい、まあそんな感じですね。ではね、ワンツーフィニッシュと行きたいところですが、どうかな。さあね、ゼロカスの超火力で葬りたいところですが、ね、フルセーバーとの火力比べね、まあ、向こうもパリー、あーでもこっちは、うん、こっちも一応食らってはいるけど、あー大丈夫よね。うん、ダメージ入ってますねかなり。はい、で F91 バーストも入れていく。で、ゼロカスのファイヤー。はい、ね、大丈夫ですね。はい、ゼロカスループ入ってます。いや、でも、微妙にパリがどうかストフリ落とそう。はい、フェネックス解除。はい、チュドンとね。はい、安定のゼロカスでしょう。はい、ね、34万。相手のフルセーバーもまあ追撃回避していたので、ね、10万いきませんでしたね。はい、ではラウンド2ものにしていきたい。さあ100式初手ひるみ対決どうかな。おい、お互い入ります。おっと、ちょっとこっちスタンも入った、排入か、排入の無条件スタンね。しかしゴッドの移動負荷ノックバック入れていく。ちょっと待って、結構ダメージ入ってるよ今回。お互いね、お互い攻撃的なんですよね。特に回復もいなく、ね。で、なんとか、なんとか。ね、一応、フミナが相手の百式排入にぶっ刺さるので、なんとかね、必中入れていきたい。ちょっと待って。はい、ね。こちらの方がね、相手もビヨンドクアンタいるからね、家の妨害してくるんですけど、まあ、こちら、インジャも加えていてるので、ガデラザ先に登場でございます。そして相手にね、一殺を打たせず、モビルアーマーを出させず、おお、ちょっとヒヤッとしましたね。ダメージがね、半分以下までみんな削れておりましたが、まあ、干渉100式。10万はいってませんね。はい、ちょっとヒヤッと、本当にヒヤヒヤものでしたが、まあ、勝利ということで、干渉です。はい、ということで、560位まで上げてきました。まだ500位は切れませんね。はい、 20OK です。はい、それでは本日最終戦無事勝っていきたいと思います。それでは本日最後のお相手さんです。今回のお相手さんは戦闘力が僕と同じぐらいですね。でラウンド1が少し高めといったところですか。ただ相手は今回プロトゼロしかパリーがいないので、単体パリーのみなので、うん、戦闘力は高めですけども比較的やりやすいかなと思います。はい、ではね、行きましょう。というわけでこちらが本日最後の編成でございます。
ラウンド1にストフリヘンセを持ってきて、相手の戦闘力に合わせる意味でもバフをかけております。まあ向こうは単体パリ、こちらは全体パリなので、こちらの方がやっぱり有利かなと思います。本当はね、もう少し攻撃的に行きたかったんですけど、まあ相手の忍者ケアで覚醒バンシー、そして相手のスローネドライのノイズケアでビオコーンを入れております。若干ね、火力がやっぱりゼロカス一点集中に、またもなるかなと思いますが、まあ今までゼロカスね、やってきてくれたので、まあこいつを信じていいかなと思っております。でラウンド2は百式編成ですね。おそらく百式編成、初手ヒルミ入ります。で、ゴッドにつながってビオループスといったまあ定番の流れになるかなと思います。で向こうと同じくね、フェネクスナイチンを入れて、まあ総裁みたいなね、イーブンにしております。でね、モビルアーマーは今エルメスにしていたんですけども、グラマスに変えました。より攻撃的にいってもいいかなと思いまして、でラウンド3は久々かな、オール公演編成でございます。まあこの編成でいいかなと。でモビルアーマーはドッコーラ、さっきに続いてですね、ちょっとねドッコーラが刺さる編成が続いておりますね。はい、まあこんな感じで一応ワンツーフィニッシュで行こうと思ってます。でまあ最悪ラウンド3来ても大丈夫なようにしております。では本日最終戦行きたいと思います。それではものにしていきましょう。まあやっぱりね、全体パリはね、安心感があります。相手は単体パリ、しかしプロトゼロが脅威となりうる存在かもしれない。まあ一応当たってないですね、こちら。はい、こちらは当たってますね、ダメージ入ってますが、向こうサラいたんだっけ。サラちゃんいますね。回復が厄介。どうかな。あ、そうだ、サイコガンダム、今回ビオコーンに追撃が入るけど、まあ大丈夫かな。パリビオコーンも軌道高いですしね、それなりに。はい、あでも大丈夫だな、入っております。ゼロカス今日もまた安定でしたね。はい、ではとどめサラちゃんかな。はい、最後の生き残りを駆逐ということで、はい、完勝劇でございました。はい、で、ゼロカス42万、相手ほとんど出ておりませんでしたね。やっぱりストフリのパリが強かったということで、はい、ではラウンド2締めくくりいきます。さあ百式さん、百式攻めお願いします。はい、入りましたね。でゴッドスラッシュ台風も入りましたが、スノフォアが動いている。スノフォアが毎回なんか入らないか、ちょっと。はい、しかし百式中ドンでダークネスフィンガー、よし。でビオルプスで回復も伴っていく。あー F91 バースト来ましたね。おっと、結構食らった、結構食らった、落ちた。百式ダークネス、ちょっとこれ厳しいかもしれない。攻撃役がビオルプスぐらいしか、あとゴッドか。あー、おっと、ゴッドスタン入りました。でもどうかな、相手ビグラングだよね。あ、結構入った。グラマスが初めてなんか目に見える力を披露してくれた。よっしゃ、フェネックス落とした。え、結構落とした。あと誰、はい、お、暇はない。よし、スノホは生きている。うわ、グラマス落ちた。どうかな、スノフォアがまだいるのか。結構回復が取り戻しましたが、いやー、ゴッド、もう一発スタンお願いします。あ、でもナイチ落とした。あとはスノフォアと F91 のこの回避コンビか、当たらないのか。まあ解除、解除ね、フェネックス解除していこう。はい、スタン入りました。よし、どっちか落ちる。
どっちだこいつは。あ、スノフォアが落ちましたね。結局この F91 めちゃくちゃ避けますね。分身星4でしょ。いやー、めちゃくちゃ強いわ。はい、まあ、今回僕は入れていないんですけど、うん、あとちょっとね、ほい、入れていきましょう。むしろ戦火の方が先に落ちる可能性もないか。いや、分身すごい。どうかな、どうかな、落としたい、落としたい落ちない。よいしょ、よかった。はい、なんとか全滅できました。まあ完勝ではなかったですが、ね、時間もギリギリ。はい、スノーホワイト34万、それでもこちらが勝っていくと。まあね、戦略勝ちといえば戦略勝ちですね。はい、まあうん、うまく締めくくれたのでよかったです。はい、というわけで本日の最終順位438ね、500位切りました。と今日は5連勝記憶にない、負けてないですよね。うん、一応最初の試合と次の試合が2-1、2-1で、それ以降2-0ですよね。うん、サクサクいっている気がします。はい、というわけでまあ全勝でございます。1敗のみでまだね戦っていけるありがたさ。はい、ではね、残る試合は明日明後日の土日のみ、2日のみです。なんとか可能である限りこの1敗を守って勝ち続けていきたいところです。はい、それではね、本日の動画は以上となります。いかがだったでしょうか？よければ、いいね&チャンネル登録、よろしくお願いいたします。では、また次の動画でお会いいたしましょう。ジーク・ジオン。